まさかの子供が爆食べ。春を思いっきり味わう。新玉と春昆布のごまマヨ和え作っていくね。昆布って出汁を取ったり煮るのが一般的だけど、それだけじゃないんだよね。そのまま食べても実は美味しい。みんなは食べたことある？今日は今まさに旬のこの2つの食材で、簡単なのに食感楽しく、あと一品にもってこいなやつ。このコクうまソースがまた罪なほど美味しいの。気づいたら子供たちと半分食べ尽くしてた。本当に美味しすぎるから絶対作ってみて。